どうも、おてこ TV の朝日と申します。本日もご視聴よろしくお願いいたします。おてこ TV ではアクアリウムの動画を配信しておりまして、アクアリウムに興味のある方、ぜひぜひチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。そして最近はですね、はい、部屋の模様替えということで、いろいろ水槽の場所を移動させたりね、する動画をアップしているんですけれども、本日は、はい、こちらの60センチの水槽、こちらを立ち上げていく、動画に、したいと思います。で、こちらの水槽、水草水槽にしたいと思うんですけれども、皆さん、普通水草、はい、低床ね、うん、底土、ソイル使いますよね、ソイル。やっぱ、一応いろいろチャレンジするっていうのが私のね、うん、モットーでもあるので、実はホームセンターで今日いろいろ買ってきました。うん、それがこちらでございます。それがですね、こちらです。まず山野草の土、赤玉土、多分この山野草の土もなんか赤玉土っぽいんですけども、まあ大小いろいろ混ざっているタイプで、赤玉土、これの小粒、あと川砂と堆肥でございます。有機畑の野菜の堆肥、うん、だからホームセンターで売っている園芸用の土を、使用して立ち上げたいなっていう、感じでございます。一応ね、赤玉土に関しては、通水性、うん、がいいので、おそらく根腐れとかの防止にはなるっていうのと、川砂。大体川にね、まあ水草って生えてるものじゃないですか。だから砂も多分土の中にも混ざってる。うん。で、砂だから多分ミネラル成分とかがちょっと溶け出して水草にもいいんじゃねえかなっていう、単純な考えです。で、今ちょっと水草ボーボーになっちゃったんですけれども、すごいでも調子いいんですよね。うん。ちょっとこの水草を使って、まあ、立ち上げたいっていうのもあるんですけれども、ここの水槽に入っている、砂、うん、まあソイルもちょっと若干含まれているんですけれども、赤玉土とさっきの堆肥、を利用して、うまくいったんですよ。ボーボー賞だ、成長良かったです。まあちょっと液肥も入れてますけどね、液肥も入れてる、うん、けど、状態はまずまず、うん。で、これをまあトリミングして、さっきの作った水槽に入れていくっていう作業に移りたいんですけれども、なので、ちょっと今回はね、ソイルに頼らない、水槽作りっていうのをちょっとやってみようかと思います。うん。じゃあ、作業に取り掛かっていきたいと思います。で、前回は肥料と、その他の、土を半分ずつぐらいの量で、混ぜて使ったので、今回もそれと同じ、ぐらいの配合になるようにちょっとやってみたいと思います。まずじゃあ肥料から結構入れます。結構入れたぞ。結構入れた。使い切りたいから、赤玉土の、はい、小粒次入れます。やべ、これでいいくらいだな。これでいいくらいだな。これでいいくらいになっちゃった。一応せっかく買ってたんで、砂も入れます。砂も、うん、いやいやいや、結構な量だぞこれ。じゃあちょっと混ぜていきます。
で混ぜた土の色はこんな感じになりました。赤玉土、まあ赤玉っていうぐらいだからちょっと赤土なんですけれども、肥料のね茶色が混ざって、まあ赤玉だけの色だとちょっときつかったかもしれないですけど、混ざるとまあまあまあかなっていうところですね。んでここから一応そうは言ってもレイアウト品を入れていきたいと思います。でこれをですね、あれを使うんですよ。で1個はこれなんですけど、これちょっと前使ってたと思うんですよね。エビ水槽でこれちょっと形がいいのでいいっしょこれ使いたいと思います。あとこれ、これもこれも多分いい形なのでちょっと使いたいと思います。鍋に入らないのでこっちはアク抜きできてないんですけれども、まあちょっと最初のうちは生態入れないので大丈夫だと思います。ちょっとこれをセッティングしたいと思います。よし、もうこれね、入れる場所が限られちゃってるから、まずここですね、ここちょっと埋めようか。まずこうですね、こうんでこれをこうですね、ちょっと微調整するわ、それでも。これもありか、こっちの方がいいかな。こっちの方がなんか一体感があっていいですよね。こう、もうちょっと前出す。ここら辺まで。迫力がいい。違いますね、迫力がありますね。よし、とりあえず今日はちょっとここまでにしたいと思います。ということでご視聴ありがとうございました。まあこんな感じでアクア用品に頼らずに、ちょっと動画を作っていたりして、多分絶対私の元にメーカーからの案件は来ないと思うんですけれど、そんな細々とやっているこの朝日のおでこ TV、 よかったらチャンネル登録よろしくお願いいたします。あと本日の動画良ければグッドボタン、悪ければバッドボタン、あとコメントどんどんお待ちしておりますのでよろしくお願いいたします。ということでお送りしましたのは私朝日でございました。じゃあ